こんな大きなロブスターを捕まえたんだ。4から5までキロはありそうだ。みんなで食べても十分だな。人形もこっちに来いよ。イノシシの罠。またダメだったのか。毎日貝とかカタツムリばっかりで、体がもう限界だよ。さっき海を見たら、水がまた濁ってた。しばらく潜れそうにない。どうする？船長に連絡して次へ行こう。パプア島の環境はあまりにも過酷で、1日の半分は雨が降っていた。しかもネットの電波も安定しない。外の世界と連絡が取れなかった。安全を考えて、僕たちはフローレス海へ向かうことにした。フローレス海には無数の島々が点在し、独特な地形ととても澄んだ海水が広がっている。海の生き物も前回挑戦したワニ島よりもずっと豊富だ。長い船旅と2回の乗り換えを経て、さらに丸1日参道を進み、小舟で1時間ほど漕いで、ようやくたどり着いたのは、無人で荒れ果てた島だった。マングローブの枯れ木には果物が実り、浜辺にはコウモリの群れ、そして放置されたわらぶき小屋が数軒。この孤島を一層神秘的にしていた。この島の海は本当に透き通っていた。だからこれから一連の水中活動を始められるんだ。でもあまり喜ぶのは早いよ。この島はかなり乾いている。真水はありそうにない。これが今後の大きな障害になるかもしれない。でも十分に頑張れば全ての問題は解決できる。人形。さっき巨大なやつが走っていくのを見たよ。見た感じ2メートル以上はありそうだ。フローレス周辺の島々には巨大な個体がいるからね。気をつけていれば大丈夫だ。この島には他にも獰猛な動物がいるかもしれない。今日は必ず避難所を作っておかないといけない。この砂浜には漂着したゴミがたくさんある。その中には長さの違う乾いた竹もあって、板材もあり、ちょうど役に立ちそうだ。避難所の骨組みは俺と、ダートーとカメラマンの3人で作った。だいたい半日かかった。地面から約1メートルの高さにある。こうすることで、地面にある潜在的な危険を避けられる。例えば、海の中にいる両生類や爬虫類とか。今日は島に上陸した初日だから、時間があまりない。だからここまで作るのが限界だった。すでにかなりの体力を使い果たしていて、喉も渇いて腹も減ってる。ちょうど島のヤシの木にいくつか実がなっていた。何本かヤシの木があって、実があるのはそのうち1本だけだった。それも全部俺が取ってきた。じゃあこれはどうする？その後考えよう。よし。今日はもう時間がないから、避難所はこの状態で我慢しよう。今のところ台と骨組みができてる。寝るには全然問題ないレベルだ。つまり、地上の危険も避けられるってことだ。ダート、もう遅くなってきた。食べ物を探しに行こう。俺は海に行く。お前は陸を頼む。陸には大きなトカゲがいるぞ。さらわれたらどうする？何を怖がってるんだよ。護身用の道具を持てばいい。最悪。そいつを夕飯にすればいい。変色じゃなければ、島で食べ物を見つけるのは意外と簡単だ。この島の海辺には火山岩がたくさん転がってる。そこには変わった生き物が住んでるんだ。見た目はでかい虫みたいなカサガイってやつだ。体には結構肉がついてる。見た目はまるでエイリアンみたいだろ。他に選択肢があるなら、正直あんまり食べたくない。だってすごくまずいんだ。この岩の上を少し探せば、すぐにたくさん見つかる。ここにも大きいのがいるぞ。捕まえるときは素早く動かないとね。うわ、めっちゃ太ってて身がたっぷりだ。すぐに10個以上も取れたよ。陸で食料を見つけるのはちょっと大変だ。見て、ここにサンザシの木がある。枝いっぱいに小さな実がなってるよ。黄色い実を選べばそのまま食べられる。酸っぱくてちょっとさくらんぼっぽい味だ。よし、少し摘んで道中で食べよう。水分補給にもなるしね。島の奥にはマングローブ林もあるんだ。すごく自然のままで探検しがいがあるね。ほとんど人の手が入ってないんだ。こういう場所だと大物に出会えるかもしれない。木の根元にでっかいカニが隠れてる。見える？この2本のでかいハサミ、多分2キロくらいある。うわ、まだ差し挟もうとしてる。逃げる気か。逃げた。待て、背中を押さえれば捕まえられる。
見てよこれ。めっちゃ大きい2キロはあるね。力もすごい。この辺りに来ると、まるで誰にも邪魔されない世界に入ったみたいだ。目の前には不思議な景色が広がっている。いろんな形の人手がいて、あちこちを動き回るカニたち。見た目がちょっと変なやつもいる。トゲウニもいた。黒い身に白い殻の巻き貝も。本当に見ているだけで心が落ち着く光景だ。一通り眺めた後、食べられるもの探しに集中した。すぐにホタテ貝をいくつか見つけたけど、全部死んでた。その後、岩の下を覗いたら、なんと巨大なロブスターを発見。穴の奥に逃げようとしてる。すぐに動いて、ヒゲを掴んだ。まさかこんなに力があるとは。水の中での力が本当にすごい。全力で引っ張っても全然出てこない。あっちも必死に暴れてる。どんどん奥へ潜り込もうとする。でっかいロブスターだな。すごい力だ。なかなか引っ張り出せない。もう一回やってみよう。二度目の挑戦の時、ロブスターはすっかり体力を使い果たしていた。ついに捕まえた。よく見ると、この大きなロブスターは約3キロもある。でも卵を抱えていたんだ。少し考えて、やっぱり海に戻してやることにした。30分ほど探索して、また大きなロブスターを発見。今回絶対に逃がさない。どうしても捕まえてやる。さっきのロブスターと同じで、ヒゲを掴むと暴れ出した。力を入れれば入れるほど、奥にくぐる。ここで絶対に手を離しちゃダメだ。離したら奥に逃げ込まれる。そうなったら、もうどうにもできない。絶対逃がさないぞ。やった。ついに引っ張り出した。重さは2から3までキロぐらいかな。見てよこれ。めちゃくちゃ大きい。その頃、ダートーはマングローブ林で大きなカニを捕まえて、シェルターの前で火を起こして料理していた。ジン兄、今日の潜りは最高だったな。こんなでかいロブスターを捕まえて、これ1匹でみんなで十分食える。海扇貝も3つあるし、くぐる前に取った。カサガイもたくさんある。今日の成果は最高だ。ジン兄、そんな大きなロブスターを、これ一人じゃ食べきれないよ。3人分には十分だね。さあさあ見てみて、俺の獲物。見えた？そのカニもでっかいな。早く下ごしらえして、火を起こして焼香。この大きなロブスターは、炭火焼きにしよう。カニも一緒に。これが一番シンプルで美味しいと思う。カサガイは内臓を取って、串に刺して焼くだけ。簡単で楽だよ。兄貴、こんな大きいロブスター捕まえるの大変？簡単じゃないね。かなり格闘してやっと捕まえた。しかも、1匹だけじゃなくて、もう1匹もっと大きいのがいたんだ。じゃあ、なんでそっちは取らなかったんだ？逃がしてやったよ。今日は2匹も見つけたし、この海にはまだまだ魚がいるってことだ。これからもごちそうにありつけそうだ。さあ兄弟たち、やっとご飯の時間だ。今日の食事最高だ。焼きガニ、焼きカサガイ、焼きロブスター。兄貴、俺はロブスターだけで十分っす。中身、どのくらい肉があるか見てみよう。すごい肉の量だ。兄貴、もう食べてもいい？いいけど、全部食べるなよ。俺とカメラマンのわけも残しておけよ。炭火焼きロブスター、香ばしい。肉がたっぷりだ。見るだけで食欲出る。今月は食べ過ぎてるな。もうお腹いっぱい。俺、こういう姉妹道が好きなんだ。経験や体験が毎回違って、全く別の世界にいる気がするんだ。いつも新鮮な気持ちを保てるんだよ。なあ兄貴、この島にはどのくらい滞在する予定？順調なら1ヶ月は大丈夫だろう。兄貴の計画に任せるよ。飯と水さえあれば何日でも平気。
それは保証できないな。この島は未知のことばかりだからね。おい、いつの間にか、そのロブスター全部食べたのか。兄貴、旨味は頭に詰まってるんだぞ。それ、残りは食べないでくれよ。みんな、僕の頭を比べてみてくれ。かなり大きいでしょ。朝早くから、島の中の森をちょっと散策してきた。イノシシが2頭見えた。森の中をうろうろしていた。警戒心が強い。僕の出す音に気づくと、すぐに逃げていった。それに時々山鳥も見かけた。うまく工夫すれば、陸でも、ずっと食料を確保できるはずだ。ダート、仕事に行くぞ。慌てるな。陣形はまず腹ごしらえしろ。酸を食べてココナッツを飲もう。ココナッツを飲んで酸を少し食べたら、新しい1日の作業が始まる。島で生き延びるには、多様な食料を確保する必要がある。イノシシが出るのを見て、すぐに新しいイノシシ用の罠を作ることにした。ここのイノシシは、とても狡猾で警戒心が強い。だから、罠の設計はもっと緻密にしないといけない。まず、ダートに大きな穴を掘ってもらう必要がある。それは、イノシシが落ちた後、上がれないようにするためだ。その間に僕は罠の仕掛けを作っていた。それはいつでも崩れる板戸のようなものだ。まず、穴の周りを木の棒で囲って板戸を置く場所を確保する。次にその板戸を取り付ける。こうするのは、イノシシが餌を食べている時に警戒を緩めさせるためだ。最後に発動装置を作るだけでいい。これで大仕事は完了だ。すごく安定してる。僕がその上に立っても落ちないよ。ただし、このヤシの実にぶつかれば話は別だが。ダート、君がやってくれ。怖がるなよ。僕がいるんだから何も心配いらないだろ。早く来てよ。もし僕が野生のイノシシでヤシの実を食べに来たら、少し食べてつっついたら、すぐに発動するんだ。落ちる速度が本当に速いな。これでイノシシは逃げ場がなくなる。あとは獲物が取れるのを待つだけだ。よし。上がってもう一度整えよう。この隠し方はちゃんとやらないと。そうじゃないと彼は絶対に近づいてこないからね。ここに障害物も置いておかないと。あっちの方向からヤシの実を食べられないようにするんだ。どうしたんだ、ダート。全部の時間を罠だけに使ってはいけないよ。これからの潜りの準備もしないといけない。この海辺の溶岩石にはたくさんのカサガイがいる。その実を使ってもっと食べ物を手に入れられる。探しても2つしか見つからない。この量の実じゃ明らかに足りない。他の貝も探そう。岩の割れ目に小さな巻貝が隠れている。その実もかなり取れる。少し多めに霜処理すれば十分だ。ダート、そっちは片付いたか？できた。その貝の実を処理してくれ。こういう貝を使った釣り仕掛けのことだよ。昔からサバイバルで使われてきたんだ。しばらく魚を食べてなかったし。だからこの新しい島でももう一度試してみたい。この実を全部小さく切っていく。ジン兄、準備できたら呼んでね。じゃあ、俺は潜りに行く。この釣り仕掛けを置くときは気楽だ。場所にはあまりこだわらない。魚は普段隠れていて、肉の匂いにつられて出てくるからだ。前も同じだった。最初は周りに魚がいなかったけど、仕掛けを置いたら、すぐに大きな魚がたくさん出てきた。しばらくして、全部の仕掛けを設置し終えた。どんな魚が来るか楽しみだ。待っている間に、周りも散歩してみよう。他の食料も見つかるかもしれない。ついでに、綺麗な海の景色も楽しめるしね。バフンウニを見つけたけど、この季節は身が少ないから、食べるのはやめておこう。今日潜っていて、また見たことないカニを見つけた。種類がわからないし、毒があるかもだから食べない。海で食料を取るときは、ちゃんと知っている種類だけにしないとね。空腹だと何でも食べたくなるけど、下手したら命が危ない。この前にあるクモ貝みたいなやつは、見つけたらいつも拾う。中の実がすごく大きいからな。しかも殻もすごく綺麗だ。今日潜った時も少し泳ぐたびに一つ見つけた。落ちてるのを拾っていたら、また大きなロブスターを見つけた。よく探さないと見つからないところだ。見つけたら我慢できずに手を伸ばした。多分力の入れ方が悪かったのか。何回も掴んだけど引き抜けなかった。相手も奥に逃げようと必死だ。だから最初の挑戦は失敗した。息を整えてからもう一度潜って掴みに行ったら危険を感じたのか穴から飛び出してきた。その方が逆に捕まえやすい。
ロブスターは力を数回出して少し逃げると止まることが多い。大きいほど動きが鈍い。体力を消耗させれば簡単に捕まえられる。それを狙って追いかけた。何回か掴んだらだんだん動きが遅くなってきた。ついに捕まえた。このロブスターめちゃくちゃ大きい。前の場所で取ったやつより大きいね。体重は3から4までキロくらいありそうだ。頭と比べてみて本当に大きいのがわかる。この小屋に隠れてたのか。行って確認しよう。釣り仕掛けの方はもうかなり時間が経っている。一見簡単に魚が取れてるように見えるけど、実際は海で2時間以上探し回った成果だ。まず1匹は皮を剥ぐタイプの魚。もう1匹は名前がわからない。取ったはいいけど、カメラマンが貝とロブスターを持ってて、魚を渡した時にしっかりつかめなくて逃げられた。他の仕掛けがしっかり働いてくれてよかった。全体的にかなりいい収穫だ。うなぎもいるし、体が全部青い魚もいる。俺が何時間も潜っている間、ダートーはシェルター作りを頑張っていた。この避難小屋を完璧にするために昨日の夜3でたくさんの乾いた草を集めた。それを編んで屋根にするつもりだ。この茅ヶ谷草は編んだ屋根にすると雨風をしっかり防いでくれる。ただ編むのに時間がかかる。でも取り付けは簡単だ。編んだ束を一段ずつかけていくだけ。縄で固定すれば OK だ。よし、ついに完成。これで雨風をしのげる。ベッドも今後アップグレードできるし、もっと快適に住めるぞ。下のスペースは濡れないから、キッチンとか食材や焚き木を置ける。完璧だ。みんな、今日の海の収穫は本当に最高だよ。この大きなロブスター見てみて。昨日のよりずっと大きい。ロブスターだけじゃなくて、今日は魚も何匹かある。本来は5匹だったけど、一番小さいやつが途中で逃げた。だから今は4匹だけ。魚とロブスターの他にも、今日は1カゴ分の貝もある。よし、早く帰って料理しよう。ダート、避難小屋、いい感じにできてるじゃん。これだけの食材、任せてくれ。さあ、食事だ。1日の中で一番幸せな時間だ。ダート、食べよう。よし、まずうなぎから。炭火で焼いたら香りがすごい。神経、この石の仕掛け、めっちゃ便利だ。一気に何百個も置いたら、魚食べ放題じゃない？そんなに簡単じゃないよ。潜って魚を取るのは、めっちゃ体力使うんだ。今日これだけ取るのでもうヘトヘトだよ。でも後で自動化できたらいいよな。それはゆっくり研究しよう。今は先に解決しないといけないことがある。そうだね、ココナッツがほとんどない。今夜は何とか考えるよ。早くロブスター食べよう。冷めたら美味しくなくなるしね。うん。俺はこの柔らかいところ。俺は焦げてるところ食べる。炭火焼きの香ばしい味たまらないな。俺もだ。もう一口。2日間ずっと海鮮食べてるし、急にイノシシの肉食べたくなってきた。明日罠に引っかかってくれるかな？誰がわかるんだよ。明日見てみよう。早く水くれよ。喉乾いた。飲もうと思ったらもうなくなってたよ。淡水を確保するために、今日は海水を蒸留する装置を作りました。仕組みはすごく簡単だよ。水蒸気が冷えると水になるんだ。鉄の桶で海水を加熱して、出た蒸気を缶に通して、海水で冷やして、真水に変えるんです。火を絶やさなければ、ずっと綺麗な水を作れます。もちろん作るのはかなり大変でした。材料集めから完成まで、すごく時間がかかりました。でも蒸留のスピードは悪くないね。ただ、生活用水を賄うには、めっちゃ長時間燃やさないと。
ずっと燃やしてるし一口飲ませてよ。ちょっと熱い。大丈夫。ほら飲んで。おう、味はないけど、めっちゃすっきりする。火をしっかり見るんだよ。もっと作って。俺は朝ごはん探してくる。まだ何も食べてないから、今日は深いところへは行かない。この島の浅瀬にも食べ物はたくさんある。いろんな小さな貝がここにいる。目を凝らせば必ず見つかる。本当にたくさんいるんだ。小さな貝だけじゃなくて、時々マテ貝も拾えるし、こういう角みたいな巻き貝もある。効率を上げるためにカメラマンと一緒に頑張った。2時間もしないうちに、すごい量が取れた。うわ、重い。20キロ以上だな。いろんな種類の貝だ。拾った小さな貝が多すぎて、少しだけで朝ごはんには十分。鍋で茹でればすぐ食べられる。残りはしばらく海で育てることにした。砂浜で拾った古いカゴを使って封じて海に入れる。後で食べたくなったらいつでも取れるようにね。忘れてた。なんで餌まで茹でちゃったの？それは釣りの餌にするやつだよ。食べられないの？食べられるよ、食べられる。ちょっと食べてみて。香りはアワビみたいだし美味しそうだな。トゲや殻が簡単に取れる。剥いたらプリプリの身だけ残る。じゃあ食べてみよう。タイヤ噛んでるみたいだな。しかも生臭いタイヤだ。だから餌にしてたんだな。わかった。言っただろ？美味しくないって。まあ体験できたからいいけど。無理だわ、これはきつい。これ餌にしてくれ。やっぱ小さい貝の方が美味しいな。カメラマンも食紅ライナよ。食べたらまだやることあるし。さっき食べた貝の残りと餌用の貝ね。今日はこれで潜って魚を釣るよ。昨日の生活は最高だった。だから今日は貝の釣り仕掛けと餌の量を全部増やした。みんな見ててよ。今日は大物が釣れるかな。よし、出発だ。ダート、岸で何するか分かってるよ。分かってる。今日は潜って釣りに集中したいから全部気持ちを込めてやる。なので釣り仕掛けをたくさん持ってきた。だいたい10個くらい。全部大物がいそうな場所に仕掛けておいた。海の魚にとって巻き貝の身はたまらないごちそうだ。仕掛けを置いた瞬間、すぐに小魚が集まってきた。でもそれは目当てじゃない。欲しいのは岩の隙間に隠れてる大物だ。全部の仕掛けを置いた後、周りの小さなエリアを探索してみた。この不思議な海の世界、生き物が本当にたくさんいる。ヤドカリや小さいエビ、そしてこのトゲトゲの魚。捕まえようとしたらなんと逃げないで、いつもの必殺技で体を膨らませてきた。トゲだらけの風船みたいになった。可愛いからできるだけ食べたくないね。よっぽどじゃなきゃ食べないよ。その魚を離して、また周りでナマコを見つけた。それと貝も少し。その頃、ダートーは何してるのかというと、イノシシ罠を見てみよう。うわ、なんでこんな形になってるんだ。こっち側全部崩れてる。餌も結構食べられてる。絶対動物が来たんだな。でも仕掛けが作動しなかった。罠に欠点がある。壊しちゃおう。落ちないように気をつけて。後でまた改良しよう。普通、俺が海で食料を探すとき、ダートーは岸で別の作業をするんだ。今は生地の罠を作ってるところだ。この島の海辺では、時々野生の生地が出てくるんだ。まだイノシシは捕まってないけど、生地が数羽取れたらそれでも十分だ。島で生きている以上、食事のバランスはいつも気にしてる。できるだけ食材を増やしたいからね。まだイノシシはないけど、でも生地2羽くらい取れたら嬉しいよ。罠を作ってる間にも、生地が何羽も近くを歩いてた。見たらもうワクワクしてくる。毎日海で食材を取ってるのに、陸でも成果を出したいんだよ。この生地罠、成功するといいな。その頃、海の中の俺は完全に冷え切ってた。貝の仕掛けは全然魚が食いつかない。多分餌の貝の身が似てあって、生臭さがなくなったからかも。それか設置時間が短かったか。しかも今日の海水は異常に冷たい。2時間も海にいたのに、1匹も釣れなかった。心も体もダメージ倍増だ。仕方ないから急遽決めて。もっと深いところに移したんだ。収穫は明日確認することにした。
終わった頃には震えが止まらないほど寒かった。急いで岸に戻ったよ。今日の海ほんと寒い。凍えるところだった。おかえり、陣慶。今日これだけ？聞かないでくれ。水がめちゃくちゃ冷たかったんだ。2時間もいたのに。魚はほぼゼロ。仕掛けは海に置いてきた。明日回収だ。早く火で体温めなよ。火に当たると本当に天国だ。ほら、酸っぱい実食べてぬるまれよ。これ全部茹でたんだぞ。今日魚取れなかったし、夜どうする？まだナマコと貝がたくさんあるし、それにこの酸っぱい実もある。なんとかなる。これだけじゃ全然お腹いっぱいにならないよ。夜また何か考えよう。今日は陣形は当てにならなさそうだ。自分で何とかするしかないな。よし、まずは野鳥の罠を見に行こう。これ、仕掛けが動いてる。でも何も入ってない。次を見に行こう。これも作動してるけど、やっぱり罠の設計に問題がある。とりあえずこれは置いといて、マングローブの方へ行ってみよう。夜になるとカニがたくさん出てくるんだ。運が良ければ見つかるかもしれない。夜に食材を探すのは結構大変だ。もし何かいても、よく見ないと見つけられない。ついにカニの跡を発見。さっき穴から泡が出てた。俺の気配に気づいて、すぐ隠れちゃったけど、中に大きいカニがいるぞ。ナイフでかき出してみるか。うわ、穴めっちゃ深いな。ナイフがそこに届かない。手で取るしかないか。あ、触ったぞ。でっかいハサミだ。根っこに挟まってるみたいだな。ほんと大きい。俺の手のひらと同じくらいだ。出てこいよ。見たか？ハサミを思いっきり引きちぎっちゃったぞ。これで捕まえやすくなった。足を掴んだ。めちゃくちゃ暴れるな。もう片方も掴んだ。出てこい。やっと出た。こいつめっちゃ頑固だな。爪全部折れるまで抵抗してたよ。ほんと手間かかった。よし、次探そう。こっち来いこっち来い。ここにめっちゃ強そうなのいる。うわ、まだ差し挟もうとしてきた。背中掴んで捕まえろ。マングローブの中を歩いてたら見つけたぞ。もう1時間半探して2匹ゲットした。いい感じ。続けよう。今日は海に入ってちょっと冷えたな。でも焚き火のそばで少し寝たらだいぶ良くなったよ。陣慶、見て、これ捕まえてきた。いいね。さっき俺も1匹捕まえたんだ。合計3匹、完璧だ。早く霜処理して証拠を。全部蒸して柔らかくなった。俺、カニのハサミが一番好きなんだよ。身がぎっしり詰まってる。彼はハサミから食べるって。じゃあ俺はナマコから行くか。見た目はあんまり美味しそうじゃないけど、プルプルしててコラーゲンたっぷりだな。ちょっと味見。なんか癖あるな。ほら、このハサミ見てみろよ。全部身が詰まってる。うまい。塩味もあって最高だ。今日は俺のおかげだろ。俺がいなかったら腹ペコだったぞ。今日だけだろ。明日はまた俺が稼ぐ。それはどうかな。そうなってほしいけど、そしたら俺も楽できるし。なんで俺の方、こんなに少ないんだよ。運が悪かっただけだ。見ろよ、俺の歯全部パンパンだぞ。ほんとだ。さっき罠見に行ったけど、何も入ってなかったし、壊されてた。まあ予想通りだな。確かにちょっと設計が甘かった。でも大丈夫。もっと完璧な罠、思いついたんだ。明日、試してみよう。この島のイノシシ数は、前の島より少ないけど、体がめちゃでかい。1匹捕まえればしばらく食っていける。でも今は正直海の仕掛けの方が楽しみだ。明日何か意外な獲物があるかもな。絶対あるよ。もうすぐ戻るぞ。そしたら大きなやつを見つけたよ。
約 3kg くらいか。無人島で暮らしている時にね、ウニがたくさん見つかれば、本当にラッキーだよ。これを甘く見ちゃダメだよ。実は栄養が豊富なんだ。例えばタンパク質、脂質やビタミン、カルシウムや鉄分などもね。見て、すごく身が詰まってるよ。一緒に食べてみよう。とっても甘くて香りがいい。島にはこの酸っぱい実がたくさん生えているんだ。海の子以外では一番美味しい食べ物だよ。ビタミン補給になる。人形酸っぱい実どうぞ。このウニを食べてみて。とても甘くて美味しい。よし。僕とダートーは少し食べた後、新しい1日をスタートした。最近、イノシシを捕まえる罠をいくつか作っている。でも今は、海で食べ物を取る装置が何もない。だから今日は大きな仕掛けを作ることにした。海に仕掛けるために、潜って食料を探すと、すごく体力を消耗する。もし、海に設置する食料採取用の装置があれば、今みたいに疲れなくて済む。今日作るこの大きな仕掛けは、海底に固定するタイプだ。干潮の後に収穫を見に行く必要がある。入り口が2つあって、魚やカニを誘い込める餌を求めてやってくる。上部にはいつでも開けられる木の扉を設けた。主に餌を入れたり、魚を取り出したりするためだ。この大きな仕掛けを作っている最中に、ダートーは養魚用の装置を作るのに忙しかった。これを作る理由は島で、例えば釣った魚や拾った巻き貝、捕まえたエビやカニなんかも全部そこに入れて買えるんだ。食べたくなったらいつでも取りに行ける。もちろんこれはあくまで最初の構想で、将来的に本当に保存できるか、うまく獲物が入ってくれるかは運次第だ。この仕掛けなら魚を200から300までキロは入れても全く問題なさそうだ。しかもすごく頑丈だ。海に固定しておけば、どんな大波が来てもびくともしないだろう。人形、もう終わった？ああ、全部できたよ。よし、海まで運んで固定しよう。やっと上がってきたばかりなのに。まあいいか。まだ動かないのか。人形、カメラマン、手伝ってくれ。カメラマンとダートーの助けを借りて、ようやく海底に固定することができた。この辺りは魚がとても豊富に住んでいる。しかも干潮の時には浅くなるから、収穫を見に行くのにも便利だ。餌には今日食べ残したウニを使う。海の魚にとっては、とても強い誘い餌になるんだ。これで全部完了。かなり大変な作業だったけど、まだ気を抜くわけにはいかない。次の準備をすぐ始めないと、この大仕掛けは本当に疲れるな。もう時間も遅くなってきたし、すぐに動き出そう。島での生活は気を抜いたら終わりだからね。怠けたらすぐに空腹に苦しむことになる。今日は一緒にくぐろう。今は日が暮れるまであと2時間ほどある。この時間を使って海から十分な食料を手に入れようと思う。この辺りには様々な種類の貝がたくさん生息している。探してもなかなか見つからないこともあるが、ふとした時に見つかることもある。これは大きさが1から2までキロほどの宝貝だ。良いスタートになった。そのすぐ後、その近くでテングニシ貝も見つけた。この珍しい貝は海の中ではよく見かける種類だ。いつも食料を探すたびに彼らの姿を見かける。これらを取り終えた後、少しずつ深い場所へ泳いでいった。そこで観察するのは食料が隠れていそうな岩場だ。大抵ロブスターやハタなどがここでよく動き回っている。少しすると獲物を見つけた。この時は目と手の素早さが大事だ。このロブスターは位置が悪くて少しもがいた後、穴の奥に入ってしまった。仕方なく諦めることにした。その後の探索で何匹かのセミエビを見つけた。彼らもロブスターと同じように岩の隙間に隠れている。捕まえることさえできれば意外と簡単に引きずり出せる。僕がロブスターを探している間に、
ダートーは浅瀬でクモガイを探していた。クモガイはとても浅い場所に生息している。泳げないダートーにとっては海で食料を得られる唯一の手段だった。この潜水エリアにはクモガイが本当にたくさんいるな。でも探すのは意外と簡単じゃないんだ。目をしっかり凝らして長く海の中にいる感覚が必要だ。貝の殻には海藻がびっしりついていて、周りの環境と同化している。よく見ないと見つけるのは難しい。2時間ほど頑張って、40から50まで個ほど拾った。見てみて、カゴいっぱいにクモガイが詰まってる。これでしばらくは食べられる。人形の方はどうしてるかな。その頃、俺は戻る準備をしていた。でもその瞬間、目の前に突然大物が現れた。この種類のロブスターはこの辺りで何度も見かけている。小さいロブスターよりも捕まえやすい。反応も動きも少し鈍いからだ。すぐに捕まえることができた。あっという間の収穫だった。そろそろ戻ろうと思ってたら、また大物を見つけたんだ。前回と同じくらいだな。2から3までキロはあるだろう。この辺りは本当に大きなロブスターが多い。ジンケイ、今日の収穫すごいね。いろんな海の甲があるじゃん。そうだな。今日は珍しく大きな宝貝も見つけたし、さらにこんなに大きなロブスターまで捕まえた。これだけじゃ一度には食べきれないな。この貝は生かしておこう。いいか？全部この魚かごの中で買っておこう。少しずつ食べよう。もう遅いし、そろそろ料理しよう。このロブスター、めちゃくちゃでかいな。焼かないと。どうやって火を通すか思いつかないよ。でもいい香りだ。ココナッツの香ばしさと海鮮の香りが混ざって、見ているだけで食欲が湧く。焼けたら皿に移そう。よし、焼けた。さあ食べよう。今朝はとても暑かったから、海辺に移動して食べることにした。海風に吹かれながら、ご飯を食べるのは本当に気持ちいいな。こんなやり方でロブスターを茹でるのは初めて。さあ、まずは味見してみよう。美味しい。しかもココナッツの香りがすごく濃いね。この調理法だと、身がとても柔らかい。焼いた時みたいに硬くならない。やっぱりこういう味が好きだな。だからこそ、島でいつも熱く感じるんだろう。見て、この身の詰まり方。この小さいロブスター、控えめじゃないな。よし、大きなパイナップルも食べてみよう。うわー、すごい肉の量だ。こっちもココナッツの香りが強い。しかも身に弾力がある。今では俺たちの島での生活もだいぶ落ち着いてきたな。海では大きな魚やロブスターを取る手段があるし、陸地ではイノシシを捕まえる罠も作った。まだ成果は出ていないけど、努力すればいつか報われるはずだ。本当にそうなったらいいな。そしたら食料探しも楽になる。ジンケイ、もう考えすぎないで。この花の香りを楽しもう。お腹いっぱい食べて、ぐっすり寝よう。この2日間で六角形の大きな魚かごを作ったんだ。これは前の世代の改良版だよ。材料探しから製作まで丸1日かけて仕上げた。入り口をこうして5箇所作ってあるから魚が入りやすくなってる。この魚かごは前のやつよりも魚が入りやすいはずだ。うまくいけば何十キロもの魚が取れるだろう。おい、ダートを
取っておいた巻き貝を持ってきてくれ。たくさん魚を取るには、長時間置いても匂いが飛ばない餌を選ばないといけない。だから雲巻き貝の実が最適なんだ。餌の準備が済んだら、この大きな魚かごを海に設置する。今は干潮だから水位が高くなくて設置が比較的楽だ。普通、魚かごを沈めるとすぐに小魚が入ってくる。小魚が十分に集まればそれを狙って大物がやってくる。そうなれば僕らは何もしなくてもただ待っているだけで取れるってわけだ。この魚かごはもう2日間海に沈めてある。中にはたくさんの小魚が入っているし、どうやらもうこの魚かごを自分たちの家だと思ってるみたいだな。大きな石垣台もいるぞ。さあ、今からこれを引き上げてみよう。手で掴もうとしてみたけど全然うまくいかなかった。だから自分たちで作ったタモ網を持ってきて大きい魚を2匹まとめてすくうことにした。これで今日の朝ごはんは確保だ。ようやくこの2匹の大物を引き上げたぞ。見てくれ、この大きな旗。それに青い石垣台もいる。青くてピカピカしてる。まだ動いてる。綺麗だろ、この2匹。これだけで朝食には十分だ。残りの小魚たちは取らなかった。もっと大きな魚を呼び寄せてもらうためにね。島での生活で一番嬉しい瞬間は自分で取った食材を料理する時だ。でも今日はちょっと焦りすぎた。炭火の温度が高すぎて気づいたら2匹とも焦げちゃった。この魚本当に美味しい。カメラマン半分どうぞ。僕はそのまま潜ってダートーはジャングルの方へ行ってイノシシの罠を見に行くことにしました。よし、罠の確認だ。イノシシがかかったかな。あれ、何も入ってないじゃん。何かが落ちた跡はあるけど逃げられたみたいだ。おかしいな。あの木の上に猿がいる。こっちをじっと見てる。お前が落ちたやつか。仲間か。多分そうだな。だからあんなに怒ってるのか。イノシシの罠はもう何日も成果なし。このままじゃまずいな。毎日海鮮ばかりじゃ体が持たない。暇な時はいつも山鳥が出る場所に罠を仕掛けてるんだ。でもまだ成果はなし。生き残るってそういうもんだ。簡単に諦めちゃダメだ。今日は罠をもっと増やそう。全部山鳥がよく通る道に設置だ。その頃、俺は海で潜っていた。毎日の日課だ。今日は食料探しがかなり大変だった。海水が冷たくて、腕が海の生き物に触れてかぶれた。体調がちょっと悪かったけど、食べ物を見つけたら気が紛れた。潜ってすぐにロブスターを発見。でも俺を見るなり、すぐに穴の奥へ逃げちゃった。ロブスターを見つけたのに、捕まえようとしたら、穴の中に逃げ込まれた。仕方ない、もっと深い海へ行ってみよう。大物がいないか探してみる。深い場所はとりあえず潜ってみて、見つけたものを捕まえるしかない。これはもう運次第だ。残念ながら今日は運が悪いみたい。大きな魚はたくさん見えたけど、穴の中でじっとしてるわけじゃない。だからただ見てることしかできなかった。魚は俺の森の射程の外を泳ぎ回ってた。食べられない海の生き物をいくつか見ただけで何の収穫もなし。それで潜水エリアに戻ることにした。体力が尽きる前に、なんとか食べ物を持ち帰りたい。ここでいろんな魚を見つけたんだ。例えば簡単に捕まえられるフグとか。でも体に毒があるから食べられない。できるだけ知ってる種類を狙う。この小さなウツボみたいに。でも、こいつはヌルヌルしてて何回も挑戦したけど、全然つかめなかった。ラッキーなことに、そのウツボを追っていた時、エイを見つけた。穴の中でじっと動かずにいて、小さな目でじーっと俺を見ていた。ごめんな。今日は食料が少ないんだ。君を晩ご飯にさせてもらうよ。森を2度ついたら見事命中。その瞬間、エイがトゲのある尻尾で森を激しく攻撃してきた。こういう時は本当に注意が必要だ。エイを仕留めただけじゃなくて、カメラマンもタコを捕まえた。面白いことに、それを渡された瞬間、そのタコが俺の手を噛んできた。手袋をしてて助かったよ。食料を探している途中で、ついでに貝も拾っていく。これは海で一番簡単に手に入る食べ物だ。特にこういう海藻がたくさんついてる貝は美味しいやつなんだ。
夢中で貝を拾っていたら、なんと目の前にウチワエビが現れた。まさかの嬉しいサプライズ。すぐに捕まえて収穫完了。またしても、約 250G くらいの大きなエビ。なかなかのサイズだ。潜ってる最中に見つけた。ダートーも全然休んでいなかった。山鳥の罠をいじった後すぐに、ジャングルへ行って、野生の果物を探しに行った。この豆みたいな形の植物は、食べることができるんだ。めっちゃ酸っぱい。全然甘くない。でも、おやつ代わりにして、ビタミン補給できるし、調味料としても使える。それに水分補給にもなる。その後彼はまた罠を確認しに行った。やっと成果が出た。本当に大変だった。島に来てからこんなに経って、やっと海鮮以外の肉が食べられる。ちょっと小さいけど、でも小さくても肉は肉だ。さあ、すぐに処理しよう。人形は海の中でうまくやってるかな。今日は潜りも順調だったよ。貝がたくさんあった。多分20個以上かな。クモ貝もあって、タマ貝もあった。今日は食材の種類がまた増えたんだ。タコとイカも捕まえた。あのエイも、マオニギョって呼んでるやつだ。尻尾の先に鋭いトゲがあって、触るときはいつもすごく気をつける。サソリみたいに刺してくるから。さあ、処理してキャンプに戻って晩ご飯だ。うん、いい感じ。みんな、今日の晩ご飯は超豪華だぞ。なんと5種類の味だ。エビ、タコ、貝、イカ、そして鶏肉まで、人形、6種類の味にディップソースもあるぞ。でもなんか、見た目が微妙だな。じゃあ、代わりに食べてみるよ。まずは魚の肉から。ソースにつけてっと。うまい。人形、この酸味が食欲をそそるね。もう一回つけて食べよう。今回は信じてみるよ。じゃあ、俺も食べてみるか。うん、確かに酸っぱくて美味しい。嘘じゃなかっただろ。人形。でもちょっと酸っぱすぎるなこれ。今日は本当に大変な1日だった。でもこうして成果を見ると、どんな苦労も報われる気がする。一番達成感があるのは、この島で、もう何日も連続で1日2食を実現できてることだ。これで今後は食料探しもずっと楽になる。あともう一つの誇りは、人形。この島でついに鶏肉が食べられたこと。ほら、やっぱりそれ言うと思ったよ。はい、人形、半分あげるね。でもな、少しうまくいったくらいで、調子に乗っちゃダメだ。無人島でのサバイバルっていうのは、今のこの状況は、まだ始まりに過ぎないんだ。大丈夫だよ。もっと頑張るから。これが今日の朝食だ。ナマコが2つあるし、魚が4匹もある。この4匹の魚、朝早くに魚かごから取り出したんだ。ナマコを焼くのは初めてだから、どんな味か楽しみだな。魚はもう焼き上がった。でも人形はどこ行ったんだろう。みんな聞いてくれ。俺たちのイノシシ用の罠の後ろに動きがあったんだ。見てみろよ。めちゃくちゃ美味しそうに食ってる。全然警戒してないじゃないか。俺が近づいても気づかないなんて。どうして何日もイノシシが捕まらなかったのかと思ったら、実は全部猿に食べられてたんだ。こいつめ、腹いっぱいになったら、一瞬で逃げ上がった。罠をもう一度作り直すしかないな。今度こそ猿に邪魔されないといいけど。でも、もしまた来て食べられてもしょうがない。猿も俺たちと同じように、この島で生きてるんだからな。奴らも腹を満たすために頑張ってるんだ。だから俺が餌を置くたびに、猿の群れが集まってくるんだよ。ダート、朝ごはんもうできてるじゃん。
ああ、お前待ってたら腹が減りすぎて倒れると思って。俺たちは今、フローレス海にある無人島でサバイバルに挑戦している。何日もの努力の末、2つの大型の魚かごを作ることに成功した。そうすると簡単に食料が手に入る。この方法は本当に効果的で、数日ずっと美味しい焼き魚を食べられている。しばらくは食料の心配もなさそうだ。だから次はもっと時間をかけて他の作業にも取り組むことにする。今朝のうちにキッチンを作ることにした。なんといっても、これはサバイバル挑戦だから。環境がずっと悪いままだと体が持たないんだよ。だからこそ、できるだけ生活環境を良くしていこうと思う。少しでも快適に過ごせるように、自分たちや仲間を大切にしたいんだ。ダートは横で、屋根の編み込み作業を急ピッチで進めてる。動画では数分に見えるかもしれないけど、実際は俺とダート、そしてカメラマンでこのキッチンを作るのに丸1日半もかかったんだ。もちろん、今はまだ未完成で、骨組みしかできてない。屋根とテーブル、椅子を作って、さらにナイフで丁寧に削った皿とお椀も2つ作った。みんな、やっと俺たちの小さなキッチンが完成したぞ。これからは快適に食事ができる。海辺で海風に吹かれながら、すごく気持ちいい。今度時間があったら、後ろにかまども作ろうと思う。ジンケイ、何か食べ物を探しに行こう。作業してたらまた腹減っちゃったよ。いつものように分かれて行動しよう。島でのサバイバルは、まさにこういう感じだ。少しでも気を抜くと、いろんな問題がすぐ起こる。島で長く生きるためには、肉と野菜のバランスを考えた食事が大事だ。でもこのところ、陸で採れたのは野生の果物くらい。それ以外は何も手に入らなかった。そのせいで体がだんだんきつくなってきた。仕方がないから、ヤシの木から栄養を取ることにした。ヤシの芯は、とても美味しい植物性の食材だ。食物繊維が豊富で、糖分やミネラルも含まれている。今の俺たちにとっては、まさに宝物みたいなものだ。やっとヤシの芯を切り出せた。本当に疲れたよ。今夜は焼き魚を何匹か食べないと。さあ、少し切って味見してみよう。この大きな部分、全部食べられるんだ。水分がたっぷりある。まるでサトウキビを食べてるみたいだ。でも甘さはサトウキビほど強くない。ほんのり甘い感じだ。よし、持って帰ろう。この古いヤシの実もいいものだ。今みたいに水が不足している時には、中に残ってるヤシ水が喉の渇きを癒してくれる。しかも中の果肉もまだ食べられる。さあ、割ってみよう。どれくらい水が残ってるか見てみよう。今、俺は森を持って海に潜っている。食料を探すのにかなり時間がかかったけど、結果にはすごく満足してる。見てればすぐわかると思うよ。ここにはいろいろな形のサンゴ礁があり、その反対側は斜面になっていて、かなりの高低差があった。そこでついに食べ物の気配を見つけた。砂の中に埋まっている大きなシャコガイだ。引き抜くのは本当に大変だ。それを取るために何度も息を吸い直し、合計で2分ほどかかった。ようやく一つ目を手に入れた。次のシャコガイも見つけた。こっちは比較的簡単に取れた。この海域には天敵がいないため、どれもとても大きく成長している。中には5キロを超えるものもある。外敵に邪魔されないとき、彼らは殻を開いて、海水から栄養を取り込んでいるようだ。そして獲物が近づくと一瞬で殻を閉じる。1時間ほど潜って、大小様々なシャコガイをいくつも手に入れた。少し疲れたけど、これで今日の食事には困らないだろう。なんとか食べ物は確保できた。シャコガイを探している最中、思わぬ発見があった。岩の隙間にタコが隠れていたのだ。穴はとても小さく、逃げ場がなさそうだ。今日はどうしても捕まえたい。ところが予想外のことに、すぐに別の穴から飛び出してきた。そして大量の炭を吐いた。視界が真っ黒になってしまった。このタコは何度も何度も炭を吐く。まるで止まらないかのようだった。幸いカメラマンが位置を見つけてくれて、ついに捕まえることができた。でも喜ぶ間もなく、次の瞬間、腕にしっかり巻きつけてきた。
タコを捕まえるときに一番嫌なのがこれだ。8本の足には無数の吸盤がついていて、吸い付けかれると本当に痛い。幸い、頭をしっかり掴むことができたので、しばらくしてついに力尽きた。こいつ、吸う力も炭を吐く量もすごかったな。腕が吸盤の後で真っ赤になってしまった。その後の探索で、とても美味しそうなロブスターを見つけた。なぜ美味しいと強調したかというと、すぐに理由がわかる。捕まえてみると、体がとても柔らかいことに気づいた。どうやら脱皮したばかりのようだ。ロブスターは脱皮直後、体が非常に柔らかくなる。それが一番弱い瞬間であり、同時に一番美味しい時でもある。その後、岩の隙間でピパエビシャコを発見。さらに、セミエビも見つけた。そして砂の上には大きな巻き貝もいた。海の中に何時間もいたから体が冷え切った。しかも帰る途中でちょうど引き潮になって撮影スタッフと一緒に魚槍をなくしてしまった。本当についてなかった。でも収穫自体は悪くない。タコが1匹、ロブスターが2匹、シャコ貝がいくつか。それに巻き貝も1つ、セミエビも1匹。全体的に見ればかなりの成果だ。とりあえず持ち帰ろう。ダート、急いでこの海産物を処理してくれ。今はちょうど引き潮だから俺は大きな仕掛けを見に行ってくる。よし、頼んだぞ。ダートは相変わらず働き者だ。さて、この大きな仕掛け、すっかり潮が引いて全部見えている。何かかかってるかな？大物が入っててほしい。空っぽだ。間隔が短すぎたのかもしれない。昨日、ダートが全部取ってしまったから、前の方に行ってみよう。もう一つ、魚かごがある。森をなくしたのは本当に残念だ。さっきあっちの方ですごく大きなウナギを見たんだ。一瞬で逃げていった。森があればよかったのに、カメラマンが言ってたんだけど、もし森を持ってたら、ウナギには出会えなかったって、なんか不思議だよ。これ、中に何か入ってるか？何もないみたいだ。多分、餌が溶けちゃったかも。次はもっと多めに入れよう。これ本当に甘い。全然えぐみがない。小さく切って海鮮と一緒にスープにしよう。このココナッツの汁も入れてよく混ぜよう。さらに酸っぱい実を加えて風味アップ。このタコ、めっちゃうまそう。もう煮えたし、食べよう。島に来てから一番満足できる食事だ。焼いたホタテ、タコ、ロブスター、それにココナッツ入り海鮮スープ。見るだけで食欲が湧く。さあ、ダートを一緒に食べよう。よし、まずはココナッツの芯から。俺はホタテをいくぞ。柔らかくて、しかも甘い。言葉にならないうまさだ。とにかく美味しい。一言で言えば、柔らかくて香ばしく甘い。俺も一口食べてみよう。確かに柔らかくて甘いな。でも今はこのタコを食べたい。俺にも一つくれ。みんなから見たら今すごく楽しそうだけど、実は俺、
ちょっと危機感を感じてる。島に来たばかりの頃は、2時間潜っただけでたくさん撮れたのに。でも今日はカメラマンと一緒に何時間も海に入って、やっとこれだけ撮れたんだ。本当に大変だったよ。俺も危機感あるよ。毎日、水の心はいばっかりしてるし。これが何かわかる人いる？見た目はすごく不格好で、まるで未知の生き物みたいだよね。でも中の身を開けてみると、アワビみたいなんだ。実際の味はアワビとは全然違う。めちゃくちゃまずいんだ。僕らはあまり食べたくないけど、魚は大好きみたいなんだ。だから昨日の夜たくさん取ったんだ。多分5から6までキロはあったと思う。今日はその身を使って大きな焚き火で焼くよ。無人島サバイバルでこういう時、目立たないものをうまく活用することが大事。それで価値を生み出すんだ。例えば、誰も食べたくないほどまずいこの食化ならずも、もしかしたら他の美味しい魚を釣る餌になるかもしれない。僕らには無理。でも魚たちにとってはたまらない匂いらしい。それを全部まとめて数日前に作った大型の魚かごに入れたんだ。小魚が餌を食べて、大きな魚が小魚を食べる。餌を仕掛けた後、水中での行動を開始した。朝食になるものを探して、また陸に戻る予定。使えそうな海の生き物を探していた。小さな貝でも絶対に逃さない。タンパク質がたっぷり入ってるからね。島で生きるために欠かせない食材の一つなんだ。その後、2匹の大きなコウイカを見つけた。でも道具を持ってなかったから、どうやって捕まえようか迷った。もし森があればよかったのに。そうすれば簡単に取れたね。少しすると、目の前に大きなロブスターが現れた。迷うことなく素手で掴みに行った。その時僕は思った。これがきっと今日のご飯だ。でも次の瞬間、突然あいつがもがいて、反対側の穴から逃げ出した。僕は全力で後を追いかけた。力を振り絞って必死に追う。やっと相手が疲れた頃に、ついに僕の食料になった。よっしゃ、捕まえた。やっと追いついたよ。本当にラッキーだ。朝からロブスターが食べられるなんて。それに貝もあるし、さあ、早く戻って料理しよう。僕が海に潜ってる間、ダートーも忙しそうだった。僕たちの飲み水は、ほとんどこの蒸留装置から作ってるんだ。火を絶やさず燃やし続ければ、結構早いペースで真水ができる。こうして、僕たちは今朝、美味しい食べ物と水を手に入れた。朝ごはんだぞ。見て、この見た目、どう？さあ食べよう。よっしゃ。ロブスターが黄金色に焼けて、めっちゃ美味しそう。ちょっと待って、どうした？わかってる。まだ話すなよ。水の中でこいつ追いかけてたんだよ。お疲れ。人慶、さすがだね。俺だったら絶対追いつけなかったよ。今日の焼きロブスター、本当に最高だ。香ばしくて、噛むほどにうまい。でも最近、なんか変なんだよ。力が入らないというか。特にロブスターを追いかけた時、息が続かなくて、危うく逃げられるとこだった。多分、蒸留水ばっかり飲んでるせいかも。人慶、俺、もう最近ずっと体がだるいよ。お前、どこにでもいるな。もう食べ終わったか？食ったなら、さあ働くぞ。この問題は何とかしないとな。蒸留水ばかりじゃダメだ。ロブスターや貝をたくさん食べて、僕とダートーは少なくとも10時間は持つはず。また次の作業に取り掛かった。ここでの生活は、まるで現代社会から離れ、原始時代に戻ったようなものだ。生活の質を上げたいなら、島の資源を集め続けなければならない。上陸した初日、私たちはたくさんの漂流ゴミを集めた。その中には古いカゴや鉄のドラム缶もあった。そのドラム缶を使って、蒸し焼き用のかまどを作る計画だ。このオーブンなら簡単に美味しい料理が作れる。ただし中に食材を置く棚と蓋が必要だ。しっかり密閉できれば温度が高くなる。これなら衛生的に料理ができるし、とても美味しく仕上がる。ただ、このドラム缶には少し匂いがあるので、まず2時間ほど空焼きして匂いを取る必要がある。森をなくしてからは、暇な時間に材料を集め、魚銃を作る準備をしていた。材料の一部は上陸の時に持ってきたもので、残りは島で見つけたものだ。仕組みはとてもシンプル。磨いた森の先をスイッチ代わりにして、曲がったフック付きのゴムを引っ掛けるだけ。その前に、木の棒でしっかりした枠を作る必要がある。見た。
かなりいい感じに当たった。これを持って海にくぐれば大きなイカを何匹も仕留められると思う。ただ、もう時間が遅くなってきた。今日はここまでにしておこう。明日はこれを使って実際に海で試してみよう。この魚銃が役に立ってくれることを祈ろう。次の挑戦がますます楽しみになってきた。見た。効果は本当に素晴らしい。これを持って海に行けば、きっと大きなコウイカを何匹も取れるだろう。でももう日が暮れてきたから、今日はここまで。夜になってから潜りに行こう。毎朝一食だけじゃ体が持たないんだよね。だから夜になったら、ダートーと一緒に食料探しに出かけることにした。実はマングローブにも食べ物は結構多い。見てくれよ。カニ以外にも、こうやって簡単に拾える黒い小さな巻き貝がたくさんいるんだ。辺り一面にいるよ。調味料を持ってこなかったのが悔しい。もしあれば、炒めて食べられたのに、絶対うまい。よし、これだけあれば十分だ。次はカニを探そう。今日の夕食をもう少し豪華にしよう。水のある場所は全部チェックだ。見逃すなよ。どこかにカニが隠れてるかもしれない。見て。大きなハサミが2本見えてる。危険を察知したみたいだな。俺が近づくと、大きなハサミを広げて威嚇してきた。でも残念、そんなに届かないよ。でかいな。2から3までキロはありそうだ。こんな感じで、ダートーもマングローブでいい成果を上げていた。2時間ほどの間に、大きなカニ1匹、小さいカニ数匹。一方の俺はというと、夜の浅瀬での探索はあまり順調じゃなかった。魚はほとんど動かないけど、海水がめちゃくちゃ冷たいんだ。しかもあちこちに小さなクラゲがいるし、足元には長いトゲを持つウニがたくさん。それが邪魔になって、食べ物探しがかなり辛かった。でも潜って間もなく、獲物を見つけたんだ。眠っているサンマだ。簡単に捕まえられると思ったけど、片手でカメラの機材を持って、もう片方で森を持っていたせいで、何度も逃がしてしまった。夜になるとあまり遠くへは逃げないんだ。最終的に無事に仕留めることができた。わあ、やっと捕まえた。その後小さいロブスターも見つけた。夜になると彼らはあまり穴に隠れず、どこにでも現れるんだ。この時間帯に餌を探しに出てくるからね。食べ物探しの時間は結構長い。過程は省略して結果を見てみよう。これはね、岩の下で寝ていた大きな魚だ。名前は思い出せない。着いた後、魚槍を持って逃げていったが、すぐ見つけた。途中、逃げられそうになったけど、素早く反応して、もう一度槍で仕留めた。この魚かなりでかい。魚槍を持って逃げられたかと思ったけど、近くでちゃんと見つけたんだ。魚を作のって簡単そうに見えるけど、実際は失敗も多いんだ。例えばこの小さいイカ、着いたのにすぐ逃げられた。目の前のこの魚も、マジでびっくりした。スロー映像で見てみると、槍の力が強すぎて貫通してたんだ。この子もすぐ近くで捕まえることができた。その後カメラが故障してしまって、映像はあまり残ってない。みんなさっき潜ったけど本当に寒かったよ。今は焚き火のそばで服を乾かしてる最中。やっと落ち着いた。ジン兄が料理の下ごしらえも終わったし、さあ食べよう。この貝は殻の先を少し叩いて、茹でたらそのまま食べられる。まずはこの大きなカニでオーブンの調子を試してみよう。この夜食、かなり遅くなっちゃったね。もう1時過ぎてるけど、まあいいか人形。美味しければ太らない。いいね。まずはこの魚の身を食べてみるよ。この蒸し焼きは、水分をしっかり閉じ込めてる。見た目からして美味しそうだ。この蒸し焼きは、すごく柔らかいね。
唯一の欠点は、ちょっと味が薄いな。次の挑戦では、調味料をちゃんと持ってこよう。人形、夜の魚は本当に美味しいね。これからは昼間寝て、夜に魚つきした方がいいんじゃない？何言ってんだよ。魚つきしてる時、寒くて凍えるかと思った。正直言うと、夜の魚は本当にうまい。でも、いいことには代償もあるんだよ。昼間忙しい時は夜に海へ行けばいい。でも、サボることばっか考えるなよ。まさか。俺めっちゃ働き者だよ。もういいって。お前の船いつ作るんだ？できたらくぐらなくても楽だし。他の場所にも行けるし、時間ある時に作るよ。今日は朝から休むいとまもなくて、もうヘトヘト。俺が食べ過ぎって言うけど、たっていうのは簡単なんだよ。見てみろよ。人形はいつも俺に重労働ばっかさせるんだ。だからいっぱい食べて栄養補給しないと。よし、この大きなハサミもらうぜ。いいよ、争わないって。たくさん食べなよ。じゃあこのロブスターは俺のな。わあ、見てよ、この肉の量。もう食欲爆発してるね。ほら、一緒に食べよう。食べ終わったら、あの仕掛けが、魚を呼び寄せてるか見に行こう。今朝海に入ったら、巨大なコウイカを見つけました。魚中で頭を狙って、こいつは重さにして、3から4まで、キロはあります。島に来てから初めての大物です。やばい。まさかこんな大きなコウイカを仕留めるとは、一撃で動かなくなりました。でもこの大きさでも僕らにはまだ足りません。なのでさらに海を探し回って、エイを2匹仕留めました。これが1匹目。これが2匹目。岩と岩の間に隠れていて、砂でカモフラージュもしていました。でも僕の目はごまかせません。見てください。尻尾の毒針を使って必死で攻撃してきます。本当に危険です。もし刺されたらほぼ確実に倒れます。これで今日の朝ごはんは確保できました。この大きなコウイカは炭焼きじゃなくてそのままオーブンで蒸し焼きにします。焼く前にみんなに見せたいものがあります。なんとオウムみたいな死があるんです。これに噛まれたら相当痛いですよ。うわ、本当に大きい。これは30分は焼かないとエイがもっと早く焼けます。もうすぐ食べ時間です。ジン兄、島の野菜がどんどん少なくなってきたね。探してもこれだけしかなかった。まあ十分だよ。魚も焼けた、食べよう。いい感じにキツネ食で香りも最高だ。コウイカもしっかり火が通りました。見ただけで美味しそう。あと、この蒸し焼きどう？見てるだけでよだれ出るよ。さあ早く味見してみよう。一番美味しいのは多分この足の部分だね。どう？ダート。すごく柔らかくてちょっと甘いね。蒸し焼きにすると確かにそのまま焼くよりずっと美味しい。全然パサパサしない。お腹をしっかり満たし、十分なエネルギーを取り入れて、この後の1日を元気に過ごすために体力を確保する必要があります。次に進むためにこのしばらくの間、私たちはマングローブでプリプリした巨大カニを捕まえた。島で手に入るものの中では最高レベルの食材の一つだ。ただし自分で探すのは本当に大変で効率もとても悪い。この問題を解決するために仕掛けを作ることにした。必要なのは何本かの木の枝と砂浜に落ちている破れた網だ。まず木の枝を組んで四角い枠を作る。そして釣り糸で網をしっかり固定する。最後に入りやすくて出にくい入り口をいくつか取り付ければほぼ完成だ。この製作作業には丸2日ほどかかった。地元の人たちはチカゴと呼ばれる。今回の装置も原理は同じだ。ただ少し重くて扱いにくい。ゆっくりと運ばないといけない。ちょうど今はマングローブの潮が引いていて、設置するにはちょうど良いタイミングだ。あとは良い場所を見つけて、そのまま置くだけ。そして潮が満ちるのを待つ。夜になると、ここに隠れているカニたちが餌を求めて出てくる。一度入れば、もう出ることはできない仕組みだ。巨大カニをおびき寄せるには、餌の魅力がとても重要だ。こういうマングローブで、掘ればすぐ出てくる貝類は餌として最適だ。見て。この実のつき方。ダートを、動くぞ。よし。うわ、これ大きい。めちゃくちゃでかいな。続けて探そう。どれもこれも大きい。でも、これを餌にするのは、ちょっともったいない気もする。
この貝類はマングローブにたくさんあるから、じっくり探せばいくらでも見つかる。見た目は汚いけど、身はすごくうまいんです。刺身にもできると言われています。2時間ほど根気よく探した結果、僕とダートーは大収穫でした。みんな見てくれ、どうだこの量。20キロあるな。これ全部を餌にするのはさすがにもったいない。小さいのだけ餌にして、大きいのは食べよう。よし、ダートー、小さいやつ全部砕いてくれ。頼むぞ。俺のために働いてくれよ。大きなカニにたくさん交換できますように。よし、潮が満ちたらまた見に来よう。兄弟、今日の夜はこの貝だけ食べるの？一日中腹減ってるよ。そんなわけないだろ。2日前の夜は収穫が良かったから、今日もまた潜ってみようと思う。どうだ？夜ならいつでも行けるよ。ついでにこの貝も処理しておくね。サバイバルで一番好きな作業の一つがダイビング。特にナイトダイブだ。夜の海は本当にワクワクする。100メートル以上泳いで浅瀬と深上の境界に着いた。そこにはいろんな海の生き物がいる。みんなじっと動かない。海藻の上で寝ていたり、岩の上で休んでいたり、すごく近づいても全く気づかないんだ。こんなのろそうなウニなんか、素手でも簡単に捕まえられる。夜になると視力が落ちるからだ。今日は面白い光景がいっぱい見られた。その中でも特に印象的だったのが、このカニの擬態、背中に黄色いゴミをまるでベストみたいに背負っていた。きっとカモフラージュのために海のゴミを身につけたんだろう。この種類のカニは食べたことがないし、なので見ただけで逃がしてあげた。海のカニには毒を持つものが多いから、知らない生き物は絶対に食べないこと。しばらく海の生き物を眺めた後、そろそろ本気で夕飯を探す時間です。1時間もしないうちに、立て続けに何匹もつくことができました。最初は小さな魚ばかりでしたが、岩穴を覗いた時、急にウナギが頭を出してきました。こいつは本当に力が強い。疲れた瞬間、一気に穴の奥へ逃げようとして、僕の銛を曲げてしまいました。カメラマンと交代しながら引っ張って、ようやく仕留めました。こいつマジで力強すぎる。銛が完全に曲がったよ。今日はもうこれで終わりかと思ったけど、最後に寝ている大きな青ブダイを見つけました。この魚は夜になると本当に捕まえやすい。見つければほぼ確実に取れます。今の僕は興奮と満足感でいっぱい。さあ、上がって料理しようと思ったら、目の前に口を開けたホタテが現れた。兄弟たち、これだけあれば十分だ。絶対食べきれるぞ。見てくれ。こんな大きなウナギに、それからもう1匹。こんな巨大な青ブダイ、やばいだろ。店で出したらかなりの値段になりそうだ。この2匹以外は正直あまり語るほどでもないな。小魚4匹とホタテ1つ。よし、急いで戻って料理しよう。この大きな青ブダイはかまどの中で蒸し焼きにします。焼くよりこの方がうまい。残りの小魚はスープにします。うなぎとホタテは炭焼きで、今日はかなり収穫が多いから一度では全部食べきれない。保存できるものは全部保存しておこう。残った貝類も、今日取れたホタテも保存しておく。みんな見てくれ。島でついにミシナトスープを実現したぞ。さあダートを食べよう。よっしゃ。まずはスープで体を温めよう。俺にも少しちょうだい。
じゃあ、俺はうなぎをいただく。ほら、カメラマンも食べなよ。人形、昨日の大きなイカめっちゃ美味しかったのに、なんで今日は1匹も取れなかったの？そんな簡単じゃないよ。こういうのは運なんだって。欲しいからって簡単に得れるもんじゃないよ。今日俺が借金しに行った時、お前何してた？ごめん人形、最近ほんと疲れて、ちょっと横になろうと思ったら、そのまま寝ちゃってたんだよ。やっぱりな。魚たくさん食べて体力つけろよ。今回の潜りはすごく順調だ。ちょっと大変だった。苦しいけど楽しいよ。ずっとワクワクしっぱなしだったし。だって、次に何が見つかるかわからないから、話聞いてたら俺も行きたくなる。やめとけ。お前は騎士でおとなしくしてろ。俺はお前を助けに行きたくないから。ひどいな。帰ったらちゃんと泳ぎ練習しなきゃ。ダート、明日はまたくぐるつもりだ。もっと魚取って保存しておこう。そろそろ本部に渡せるぐらい貯めないと。了解。カメラマン、早く飯食えよ。煙が上がってきた。ダート、その鶏持ってきて。早く入れよう。ここでは野生のキジは保護対象じゃない。だからここ数日、罠を仕掛けて捕まえている。今の島の状況では、燻製が食料保存に一番向いている。だから今日は朝から、ダートと石や土を集めて、大きい燻製炉を作った。非常時に備えて食料を保存するためだ。全部終わった頃には、もうヘトヘト。朝ごはんでエネルギー補給しないと。そこで昨日仕掛けたカニカゴを確認した。あれ、この2つの米、何も入ってない。カニカゴだけじゃなくて、海底に固定した大きなビク2つも。ここ最近ずっと動きがない。仕方なく、潜って食料探し開始。すぐに巨大な平絵を見つけた。森中に地震がありすぎて、遠い距離から撃ってしまった。結果は、見ての通り。巨大魚には全然効かなくて、逆に森の先端を持っていかれそうになった。この時、本当に後悔した。でももうチャンスを逃した以上、他を探すしかない。その後の探索で、ツバメウオを1匹仕留めて、ロブスターの群れも見つけた。でも全部小さめ。その中で一番大きいのを狙って、撃ち抜いた。残り2匹は本当に小さくて、食べても物足りない。考えてみて、やめることにした。近くのサンゴの穴にも1匹いて、それはまあまあのサイズ。なのでそれもゲット。その後、マテ貝も2つ拾えた。これで朝の食料はなんとか確保できた。本当に後悔してるよ。あの巨大 A、少し近づいて撃てば、絶対仕留められたのに、そしたら1週間は食料に困らなかった。おととい残った貝も焼こう。そうすれば朝ごはん豪華になる。あの鳥も今食べられたらよかったのに。ロブスターはもうできたよ。じゃあ食べよう。いただきます。兄弟、食べよう。このロブスターめちゃくちゃ美味しそう。最近は罠を作りすぎて、イノシシ用の罠、カニコメ、大ビク、いろいろ作ったけど、やっぱり潜って得る方が早い。直接的で効率がいい。だから今日は一番シンプルで力技の方法で食料をたくさん確保する。食料は貴重だから全部食べきらないと。その後、俺とダートーは別行動で作業する予定。今日はもう時間を無駄にしない。細かい手作り作業には手を出さず、最も簡単な方法で食料を確保する。ダートーは簡易の釣り竿を作って、貝のみを餌に釣りをするつもり。今はちょうど引き潮で長い浅瀬を歩いて進まないといけない。ある程度深さのある場所まで行けば、そこで釣りができる。ここは魚の資源がめちゃ豊富で、餌を入れたらすぐに魚が食いついて釣れる。見た？この魚めっちゃ綺麗だよ。岩の穴に隠れている小さな旗系の魚は一番釣りやすい種類なんだ。餌を見るとほぼそのまま飲み込んでくる。ちっちゃ。ほんと小さい。こういうしましまの魚も同じで、すぐ食いついてくる。まるでシマウマみたいだ。この魚はサイズも悪くない。こうして俺たちは釣りだけで、3時間もかからず結構な収穫があった。
今日は本当に大仕事だったよ。見てくれ。これだけの魚を捕まえた。筋荒もあって、アイゴにこんな大きい旗もある。他の名前がわからない。知ってる人いる？この魚、見た目は旗っぽいけど、よく見ると違うんだよ。前に見たことない種類だ。こっちも見て、体の模様がシマウマみたいなんだ。これって、シマウオとか言うのか？それとこれ、体がカラフルでめちゃ綺麗。あ、俺の燻製チキン。うわ、全部落ちてる。真っ黒に焦げてる。びっくりした。中の肉はまだ食べられる。本当に焦った。戻ってきてよかった。数時間休んだ後、俺は島の最南端へ向かい、ナイトダイブの準備をした。夜の潜水は体力もエネルギーも使う。だからしっかり休まないと、全力で動けないんだ。今夜はここからくぐる予定で、しばらくこのエリアに来てなかったから、どうなっているかわからない。もうすぐ日が暮れる。俺は水中行動を開始した。ここではいろんな貝類が見つかるし、砂に埋まったハマグリみたいなのもある。少し探せばすぐ見つかる。僕たちは少し大きめのだけを拾いました。いろんな種類の貝の他にロブスターも見つけました。でも本当に小さすぎました。この時間帯は海の生き物がすごく活発になります。こんな風に歩き回る軟体動物や大きなフグも昼間はほとんど見られません。ここは本当に海の生き物が多い。名前もわからないものばかり。こんな体が毒を持っていて、サンゴを食べる鬼ヒトデは悪名高い存在です。よし、話はここまでにして、魚を突き始めましょう。夜になると多くの魚が寝ているので、突くのがとても簡単。2時間ほどで、だいたい20匹くらいつきました。種類も本当に色々で、バラエティ豊かなタコまでいました。それに凶暴なウツボもある。着いた後、ものすごい勢いで回転して、鋭い歯で僕の森を噛みついてきます。このウツボがまだ暴れている時に、そばでまた、月光ガニを発見。それを捕まえ終わる頃には、もうヘトヘトでした。でもすごく満足している。これは僕たちの夜食です。そんなに豪華じゃないけど。悪くないよ、シマエシガニがあるし、海のホタテや大きな牡蠣もある。兄貴、燻製チキンと燻製魚もあるよ。それは保存用だよ。お腹が空いてなければ置いとこう。この2羽の野鳥も食べちゃおう。じゃないと足りないよ。あれ？チキンが1羽足りないぞ、兄貴。あれは小さすぎて。食べるのはいいけど、見てよ。こんなに黒くいぶされてるし、それは俺のせいじゃない。釣りに夢中で。まあいい、早く食べよう。この月光ガニ、久しぶりに食べるな。どんな味だったか忘れたよ。じゃあ俺が代わりに味見してやる。殻めっちゃ硬い。美味しい。肉がつぶつぶしてる。そりゃ美味しい。
ぐえぐえ、爪の部分ちょうだい。見て、この肉本当に隆々だよ。魚卵食べてるみたいな感じだ。うん。今日はこんなに魚があるから、明日は食材探ししなくて済みそうだ。ねえ兄貴、明日は何する予定？一応いろいろ計画はあるけど、実行できるかどうかはわからない。ただ一つ思うのは、この島に長くいすぎ。そろそろ場所変えたい。俺も同じこと考えてた。でも明日1日休んでから動けないか？ダメだよ。誰か休むとすぐ食料が足りなくなるから。このチキン、本当に外はカリカリで、中華ジューシーだ。昨日仕掛けておいた魚をお見せします。一晩中いぶしたので、すごく乾燥しました。これなら1週間くらいは問題なく保存できます。この大きなうなぎを見てください。燻製の良い香りがしっかりついています。この石鯛もきっとすごく美味しいと思います。この燻製魚があれば、あとかなり助かります。お腹が空いたらすぐ食べられますし。ダートのやつはどこへ行ったんだ？あの臭い猿、本当に困る。いつも餌を食べて罠まで壊すんだ。今朝餌を置いたばかりなのに、すぐ猿の群れが来て、罠を壊していきました。こいつは一番欲張りで、俺が来ても逃げないから、そのまま捕まえてやりました。もう来るなよ。兄貴、本当にイノシシ肉が食べたい。でもこの島、猿が多すぎるんだ。どうしようもないよ。イノシシの好物は猿の好物でもあるから。でもこんなに美味しそうな燻製魚があれば、少なくとも3日間は食料の心配をしなくていい。だからこの時間を使って、ダートーと一緒に大事なことをしたい。昨日、ダートーが釣りでたくさん魚を取ったので、ある考えが浮かびました。それは海の中に自動釣りプラットフォームを作ること。もし成功すれば今後は苦労せずに魚を食べ放題にできる。ということで、ダートーとカメラマンと3人で1日半で完成させました。この台には4つの自動釣り装置がついていて、魚が餌をついばむと軽い引っ張りで仕掛けが作動します。この下に釣ってある石が一気に落ちて、同時に竿が引き上がります。そのおかげで針がしっかりかかります。そしてすぐに魚がかかったこともわかります。このプラットフォームには魚カゴもつけてあって、釣れた魚だけでなく貝も入れておけます。いつでも新鮮な餌が用意できるようにね。組み立てが終わってすぐにテストしてみたら、予想以上の効果でした。少し待っただけで魚が食いつきました。かかった。小さい旗だな。ほら、餌を丸飲みしてるよ。これは効率良すぎるわ。よし、回収しよう。お？これもかかったのか。これも旗だな。ほんとだ。こっちは少し大きい。ほら、見えるだろ。こいつも餌を飲み込んでる。2回のテストと調整の後、この自動釣りプラットフォームはようやく本格的に使えるようになりました。ダート、お前専用って言ってもいいくらいだぞ。ここで釣りすれば便利だし早いし、しかもめちゃくちゃ快適だ。本当ですよ、人形。すごく助かります。その頃、ダートも釣りを始めました。彼はこのプラットフォームに座って、竿の動きを常にチェックしています。仕掛けた釣り糸は長いので、近くでも釣れるし、遠くまで投げることもできます。突然、竿に反応が、青ブダイだ。彼らは夜に寝て、昼間はずっと海底で餌を探しています。運が良ければ簡単に釣れます。青ブダイがかかったぞ。しかも結構大きい。急いで魚かごに入れておこう。この赤い体の旗の仲間や煮物のような模様の魚もとても釣りやすい種類です。わあ、こんな黄色い小魚だ。めちゃくちゃ綺麗。よし、回収だ。模様がほんと綺麗だ。焼いたら絶対美味しいぞ。ダートーはこの釣り台で大忙し。午後の間ずっとひっきりなしに魚が食いつきます。一番多いのは小さな旗、それとシマウマみたいな模様のゼブラ、旗もよく釣れます。ダートーが釣りをしている間、僕も休まず潜って食材探しに集中していました。昼間は釣るのに比べると森でつくのはそこまで簡単じゃない。魚は反応がとても早いので近づくだけで一瞬で逃げます。全くチャンスをくれません。もちろん例外もあります。例えばこのぼーっとした旗。好奇心がすごく強くて近づくとじっとこっちを見てきます。だから運が良ければつけます。このぼーっとした海鯉も同じです。2匹ついた後、僕は少し深い場所へと泳いでいきました。ここで少し探索していると大物を見つけました。1匹のパールロブスターです。岩陰にじっと隠れていました。狙いを定めて撃ちる。命中しました。刺されたロブスターは
数秒間ぼーっとして、その後激しく暴れながら逃げ始めました。遠くへ逃げようとしますが、大きく傷ついていて、森もついたままなので、あまり進めずすぐに動かなくなりました。2から3までキロ。いや、4から5までキロくらいありそうだ。すごい。この大きなロブスターを取れて、さらに探索が楽しみになってきました。数時間探し回った結果、獲物がどんどん増えていきました。また小さめのロブスターも見つけました。赤い種類のやつです。さらに黒い斑点だらけの七星ガニを捕まえた。そして岩穴に隠れている真っ赤なロブスターを発見。それから時々目の前に出てくる貝類、そしていろんな種類の貝も多かったです。そろそろ戻ろうと思ったその時、目の前にめったに見られない光景が現れました。何千もの魚の群れが渦を巻いていました。非常に壮観で密度もすごい。その中に小さな群れもいました。試しに手で捕まえてみようとしたところ、なんと本当に捕まえられました。ということで今日は僕たちの食料に新鮮な小魚がさらに増えました。でも冷たい海水に長時間いたせいで少し捕まえただけですぐ限界になり、急いで岸に上がりました。今日は本当に大収穫でしたね。まさか海で素手で魚を捕まえられるとは、自分でも驚きました。寒ささえなければ、もっと捕まえられたと思います。でもこれだけあれば十分です。魚以外にも他の収穫も本当に素晴らしいです。ロブスター、カニ、ホタテやいろんな貝もあります。特にこの大きいロブスターは、重さはだいたい3から4までキロくらいありそうです。みんな早く火のそばで体を温めよう。今日は潜って取ってきたものだけを食べるぞ。ダートーが釣った魚も食べきれないし、だからしばらく生かしておこう。さあ食べよう。今日は本当に豪華だ。煮込み焼きの魚に炭火焼きの伊勢エビ、ホタテにカニまである。さすが、お前の潜水技術だ。はいはい、お世辞はいいよ。さあ食べよう。腹減ったんだろ。よし、この小魚を味見してみるか。きっとすごく香ばしいはず。めちゃくちゃうまい。燻製みたいな香りもしてるな。味は本当に最高だ。本当にうますぎる。みんな、こんなうまい焼き魚、食べたことないだろ。もう止まらなくなる。何回食べても飽きない。今は、こんなに優秀な釣り仕掛けもあるし、くぐればまた取れるし、しばらくは食べ物に困らなさそうだ。それも全部俺のおかげだろ。確かに、ダートーはよく頑張ったよ。この期間、海鮮の確保に関しては、本当に順調だった。大きな伊勢エビ、大きなホタテ、大きなカニ、タコ、コウイカに青ブダイ、大きなハタまで。でも陸の収穫はといえば、本当に惨敗だよ。そうだな。もうすぐ15日間だぞ。野鳥以外ほとんど何も取れてない。全部あのクソ猿のせいだ。まあいい。次の島でリベンジしよう。さあ、お前も早く食べなよ。